っぱ。オッケー。はい、今回はこちら先ほどレビューしたハンディ掃除機、こちらを改造して、普通のは見なくて、こちらを改造してね、こちらを改造して、これね、カー用なんでね、このカー用プラグも普通の乾電池式に変えて、ほんでこちらを外して、これ強風が送れる機械ができるんでね、強風送りマシンを作りたいと思います。要するに葉っぱを吹き飛ばすあれですね。ブーンって神社の人とかが時々やって、だからこっちにもノズルをつけてやってみたいと思います。はい、やっていきましょう。まずはね、このプラグがね一番の難関なんでね、プラグをちょっと外します。しかもケーブルこんな長くいらないし、もっと短く。はい、それではこちらでハサミで直径と切ります。そしてこのカーのケーブルはちょっと今は入る程度になるね。はい、ブワーン。はい、そしてね、こちら二股に分かれてますんで、その二股に沿ってハサミで切ります。ちょっとだけ切れ込みを入れて、ちょっとだけ切れ込みを入れたら、こちら2つを横に裂いていく感じ。じゃーん、これで完成です。ケーブルの方はいけます。続いて準備する物があります。まずこちら、9ボルトの核電池からの電源を供給するためのプラグと、そういったらこちら9ボルトの核電池。これがないとね、一番近い電圧にたどり着ける電源があるのがこれしかないという衝撃結末がある。それではね、こちらとこちらをするんですけど、まずこちら被覆を長く剥きます。被覆剥きはつまらんので下に向いてします。はい、こちら剥けました。2つとも。そしたら線をくるくるくると巻きます。はい、そしたらね、こちらもまたくるくるくると巻きます。はい、そしたらね、こちら向けました。そしたら同様にこちらも向きます。同様に向きます。
したらこちら2本が向けました。そしたらね、こちら先ほどのやつとこちらを指でねじってくるくるくるとします。くるくるくるとしました。反対側も同じようにします。反対側も同じようにします。そしたらね、続いてガムテープを用意します。ガムってセロって何でもかです。はい、ガムテを持ってきました。もちろん電源を低くする被覆ゴムみたいなのでもいいですよ。被覆ゴム。はい、これで両方巻きました。これでもう本体の方が完成となります。そしたらね、こちらさっきした金具のところとこれを合わせて入れます。はめ込んでスイッチ入れて、風が来ました。風が来ました。風が来てます。要するにこれで完成です。電池がもっと強いともっと速くなる。車のオーディオのプラグは 12V なので、これ足す単三電池2つでも可です。つなぎ方はさっきと同様。はい、これで終わり。